フォトラバーズ浅草の街で見る撮る歩く。新垣さんと辰木さんが続いてやってきた場所は、夏には花見客でにぎわう隅田川。ここで夕暮れ時の浅草を撮影します。いいな、なんだかデートみたいですね。ヤッキー、はい、屋形船はいかがでしょうか。屋形船に火を一応灯しました。ガキあれ持ってる？これつける？長玉つける？はい。なんだかすごいレンズが登場しましたよ。よりの名人新垣さんに辰木さん望遠の楽しさを教えちゃおうってことですね。なんか覗いてみる。橋が近いぞ。うわすごい。すごい。先生、そんないちいち見てすごいなんてアマチュアじゃないんだから。アマです。アマです。彼女が見たことがないレンズっていうのは多分望遠レンズとかそういう種類のもんだと思うけど、遠くのものが近く寄って見えるわけだから、でそれがこう整然と映るっていうふうになるから少し違うように、ある日触れてないように見えるものが映ってれば。あるがままっていうのはすごそうだけどさ、あんま面白くないんじゃない？あるがままで。で、ルーズの絵っていうのは特にあんま面白くないじゃない？あれ撮れたらすごい。ん？ああ、鳥が飛んだ。すごい。わあ、すごい。え？もう重くて、油。おお、だんだんすごくなってきたよ。悔しい。今までいかに簡単な絵を撮ってたのかって思います。結構難しいですな。何が手が揺れちゃうってことですか？空だったらとりあえず全部入れちゃえば成立はするじゃないですか。切り取る部分がある。そうです。なんか望遠のイメージだな。だから今探してるんですよ、こうやって。はい。広い風景の中からどの部分を切り取るか、初めての望遠レンズは楽しくも難しい。すると辰木さんからこんなアドバイスが。お嬢、はい、お願いだからさ、光言ってくれ、光。このあ、なるほど、なるほど、なるほど、ね、この辺をこれギリギリに入れるとか、ちょっとアンダメにするとか。あれどうよ、あそこに要塞があるじゃん。道路の上に建物が乗っかってるだろ、はい、あれはかっこよくねえか。空が割った、縦でも横でも OK だよ。こっちか。
ってくるぞ。はい。いい、それ持ってっていい？どう持ってればいい？だからこれをさ、ちょっとこうやっとけば持ち運びしやすい。それでもしも肩痛くなければこうやっても。はい。決まったよ。何やってもさまなんね。好き。何かあればお手伝いしよう。どうしようもねえおっさんだな。あ、これまだ早いよ。あ、すごい。ビルの谷間から覗く夕日に望遠レンズを向けると、どこだ、ああ、ヤキ、これでこう好きなところ、はい、これがエンドカットになっちゃうんだ。せっかくこれ山ほど撮ったのに何も使われないんだ。いや寄ったのもな。わあ、綺麗。はい、おっしゃる通りです。はい、綺麗です。感動もんかい？え、感動ものかい？はい、うん、よかったな。すごい。うお、すごい。すごい。はい。おお、いいじゃない。綺麗。これもうちょっとそばやろうか。さつけろ。でかい。OK。 はい。すると小さなカメラに今度はもっと倍率の高い巨大な望遠レンズが。青だよな。それで。揺れる。揺れちゃうんだったらさ、ちょっとここまで持ってこいよ。いやー、ドキドキする。落としたらどうしようってなっちゃう。全然それこれでさ、これぐらいでいけんじゃないの。でこの方が揺れないあんまり。はい、うん、すごいぞ。うん、それでいけんじゃん。それでいけるじゃん。これもこれであり、うん、それでいけ。浮いてるよ。すごい燃えるようですよ。うん、燃えてんだもん。そしてこの日、たつきさんが最後にカメラを向けたのは。いいよ、いいんじゃないの。はい、ちょっとこっち見て。はい、ちょっと悲しげな顔でお願いできる。なんか、うん、ちょっと今日一日つらかったな、こんな仕事したくなかったな。うん、うん、すごくいいね、本気だね。はい、行くよ。もうあと 2,3 枚。はい、そうそうそう。はい、OK、 決まり。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。こんばんは、お願いします。浅草の街で人を撮った今回のお散歩、カメラに詰まったたくさんの出会いを形にしていきます。一体どんな写真が生まれたのでしょうか。いかがでしたか。ここまで隅々まで回ることがなかったので、はい、いろいろ発見があって、はい、あの中見世の反対側があんな風にこう赤くなってるっていうのも知らなかったんで、あの赤い壁が、はいはい、ね、なんですごく面白かったです、うん、あ、はい、ありがとうございます。これあの2人の双子の、はい、兄弟姉妹ってだけ、うん、双子じゃないのかもしれない、うん、それでどっちかのお子さん、ね、みんな似てるんですよね。ね、もうそういうちゃんとこう3点セットで、はい、あの撮ってるところが、はい、ローアングルの巨匠なんですよ。はい、腰が痛くないですから。お若くて、これはなかなかさ、この迫力っていうのがあるじゃないですか。普段上に乗ってるものがこんなに近くにあったんで、こう、そうそうそう、こっちもうまくなりましたね。先週に比べるとね。そうですか。さすがです。はい、よかった。ああ、これすごいじゃないですか。
これはどこですか？良かったです。あの隅田川。これは隅田川じゃないでしょう。南洋の海でしょう。ガム島とかサイパンとかハワイとかそういう夕日じゃないですか。すごい綺麗でした。普通にノーマルにするとさ、明るい、ただどこにでもある夕日なんだけど、うん、ちょっとあのね、テクニックが終わりだからアンダー目にして南洋の海 の 夕焼けっていう感じに、ま、写真集なんか出すんじゃないよカメラマンが迷惑するんだから。普段は本当にこういう広い、うん、広い絵ばっかり、空とか撮るときは広いのばっかり撮ってたんですけど、うん、じゃないとこう自分のこう肉眼で見るものに勝てないと思ってたんですけど、うん、でも寄ってみたらこんな長いのをつけさせていただいて、ね、うん、撮ってみたらすごくなんか迫力のあるものになってすごく発見でした、うん、よくございましたね。はい、はい、あのすごくいろんな気持ちになりました気持ちになった、はい、やっぱりだから気持ちなんだよ。写真、あ、いい写真が撮れましたとかっていうんじゃないのよ。なんかいろんな気持ちになったっていうところがいいんだね、うんうん、成功しました。よっ、皆さんのおかげで。ありがとうございます。大成功の大撮影初めて2人で歩いた浅草の街。カメラの中に集めたたくさんの出会いとたくさんの笑顔が2人の距離をちょっぴり近づけました。写真を愛する気持ちがつながった瞬間、フォトラバーズ。